皆さんこんにちは。こんにちは。私は、場外船建具場の建設予定地で、ダンスと音楽のスタジオをやっている野崎健吾と申します。まずこの案件については、もっと商店街や地域住民、施工者との十分な、話し合いが必要だと思います。今回の説明会ではたくさんの意見が交わされると思いますので、私はスタジオの立場から、お話しさせていただきます。どうぞよろしくお願いします。まず私どもは、ダンスミュージック専門スタジオとしてアビーロードの理念に賛同し、2007年の12月にここで活動を、始めました。現在3歳から67歳までの500名の会員様が日々ダンスや音楽に勤しんでおります。メイン業務は、当スタジオや市内スポーツクラブでの指導をはじめ、市内の児童館、県内の小学校や高校での総合的学習など教育現場での指導も行っております。他に、宮崎市青少年プラザでのダンス講座や、宮崎青少年会議室、失礼しました、宮崎青年会議所へのダンス指導、宮崎県教育情報番組のびお宮崎校、のびお大衆、のびお体操監修などの、幅広い活動を展開しています。イベントにも積極的に参加し、エレコチャ宮崎や英明賞宮崎の出演、アミーロード完成披露式典や全アミーロードフリーマーケットにも参加させていただきました。当スタジオの主催事業も毎年行う発表会や、現在 CM で流れているオキシダンスバトル、宮崎市教育委員会とテレビ宮崎の公演で年2回の地元ダンスコンテストも開催しております。それも1000人程度の集客があり、毎回開催場所や、周辺店舗に出会い、コンテスト商品に関してもマンゴーやヒューガナッツ、地元アーティストがデザインした商品など宮崎産のものを利用し地域経済に貢献しております。また校庭駅や新萌岳噴火の時はチャリティーフリーマーケットやチャリティーレッスンを開催し、東日本大震災直後には救援物資を送ったり、スタジオの子どもたちと山形屋で街頭募金を行い、集まった義援金を宮崎、日本赤十字社を通じて全額寄付させていただきました。福島の子どもたちを招待するキャンプではアフリカ大根を思いっきり楽しんでもらい、毎年夏には鹿児島県三島村の子どもたちへアフリカ大根のワークショップも行っております。社会奉仕活動にも自ら動き積極的に参加しております。アートソウルファクトリーで多岐にわたる活動を通じて新しい仲間ができたり、友達の良さを知ったり、自分のパフォーマンスで相手が笑顔になったり、全てを忘れ没頭できる瞬間を感じたり、心一つ仲間との絆を深めていたりしてほしいと願っています。老若男女の誰でも心身ともに大きな変化と成長を遂げるであろう成長期においては、なおさらこのような経験は一生の素晴らしい宝物になれると確信しています。今後も地道な活動を通じて宮崎だけを盛り上げていく所存でございます。ここで、宮崎スタジオ会員様が市長へ宛てた手紙を、本人の許可を得てお返ししましたので読ませていただきたいと思います。私は現在市内のデイサービスに勤務しながらアミーロードにあるダンススタジオに通っています。この度私の通うダンススタジオのある場所に場外船建売場建設のお話が出ています。スタジオのオーナーも新聞を見て初めてそのことを知り、家主側から何の説明がないまま何の説明もないまま自治会が賛成しているという理由だけで建設の話が進められてきたとのことで、このスタジオに関わる多くの人たちが困惑しています。個人的な話で申し訳ありませんが、私はダンスに出会ってからこれまで多くの仲間に出会い、数えきれないほど助けられ支えられてきました。親も亡くし、家族が祖母の身となって以降、その多くの仲間が私の家族でもあります。いつか一人になってしまうかもしれない不安もどれだけ仲間に救われてきたかは分かります。アートソーファクトリーという
ダンススタジオにも大切な仲間、家族がたくさんいます。それは私だけでなく、スタジオに通う生徒さんやインストラクターの皆さんにも言えることだと思っています。ダンスは場所を変えても踊れます。ですが、この場所に、このスタジオが存在する意味や、この場所に対する思いが特別なものがあります。ですから、何の説明もなしに僕は亡くなると新聞で知るようなことが許される。このままこの場所で追い出されるような理不尽なこともおかしいと思うのです。広島通りは網ロードとして環境も整備されて、人の集まる、誰もが歩きやすい商店街になるはずではなかったのではないでしょうか。ある新聞記事では場外記念品売り場の安全性といったことが伝えられてもいましたが、一部の限られた人しか利用できない施設に一体どんな利益があるのでしょうか。子供から大人まで幅広い年齢層の人たちが利用している施設を潰してまで、周囲の住民に不安を与えてまでギャンブルを成立させるメリットがあるのでしょうか。大げさと思わないでください。この場所を大切に思い、この場所を通して生きがいを見つける、この場所が大好きな人がたくさんいます。どうかこの思いが通じてほしいと説明があります、次に、スタジオに通う礼儀正しい子どもたちが言った言葉をそのまま紹介させていただきますので、あらかじめご了承ください。中学1年生の女の子は、誘致した人たちに文句を言って回っていました。高校2年生の女の子は、高校生とかもいっぱい通るのに絶対嫌やねんと言いました。小学校2年生の女の子は、またボートピアを潰してスタジオを作り直していました。小学校5年生の男の子は、そんなところには行きたくないし、ボートピアを作ろうって決めた人に、なんであんなところに作るんですか、他にも場所あるじゃないですかと訴えたいと言います。宮崎の将来はこの子どもたちのものであるはずです。この子たちに本当に自慢できるものを作っていただくと私とも思います。身内に賛成である方はぜひ子どもたちが納得いくような説明をしにスタジオまでお越しください。以上のことを踏まえて、市街地公園化計画の中心にある宮崎の顔とも言うべき宮崎駅前アミロードにこのような施設を設置したいという申し入れは、商店街内で事業を営む者として宮崎市民として当然受け入れがたいものです。ビル所有者の経済的苦渋も十分に理解しております。しかし宮崎には賃貸不動産のテナントを探しに困窮している事業者も個人も大勢いらっしゃいますが、それぞれの商店街が工夫と改善の努力を続けられております。今回のミニボートピア融資を多くの市民の皆様に知っていただくために、私たちは説明を重ねながら署名活動を継続中です。現在では当初とは比較にならないほど多くの宮崎市民や県民の皆様が関心を持ち、私たちの考えにご賛同いただいた方々より署名もいただき、その数は1189名分に達しました。当然お年寄り、子どもたちの署名も含まれております。そして今後も続けてまいります。ぜひとも商店街の皆様、並びに近隣住民の皆様、ご理解をいただき、今後もこのアミロードのこの場所で私どもをお役立ていただければこれほど嬉しいことはありません。それがひいては子どもたちの健やかな成長につながり、地域社会発展の一助となれば幸いです。ダンスと音楽によって地元宮崎に多くの喜びと幸せが訪れます。以上です。